使えねえけどね。全部ビッグエイト。じゃああいつじゃない。このぐらいが1匹いる。35ぐらい。見えない。ケツが見えない。黒いのがこのまっすぐだね。そこにもいるよ1匹。サイドフィッシュやってみ。サイドできてないです。ちょっと奥に投げてたの辺に。てか2匹いたんや。もうその辺だからな。だから結構お金に投げてる。そうそうそう。はい、いたいたいた、まだいる。2匹いる2匹いる。てかもう1匹結構でけえ。やっていいですよ。あいつでけえぞ、奥にいるやつ。なんでだ。振りかかったね、あいつ結構。でいいな。俺のちょうど影があるところに。あ、でもさっきのやつはちっちゃい。30ぐらい。そこにもいる、手前に。あいつがまあまあでかいな。わかる、そこにいるじゃん、ほら。ちょうどその影と光の遮目のところ。こっち来た。見えた？はいはいはい。あれラージで。そんな大きくねえけどな。うわー、あれの進化で超投げて。多分一撃だよな。すげえいっぱいいんだ、ほら。後ろにもいるし。ちっちゃいけど。ちょっと美味しくなってもらって。沈まなくね？そうっすね。やっぱ1グラムじゃ軽いんだよ。いたいたいた、来た。来た来た来た。すっげえ見てる。あの後ろのやつ結構でけんだよな。強めの邪悪で。来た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 。ああ、でも食わねえな、多分な。すっげえ見てる。
上から行った方がいい絶対。いいねか。